全国1億5000万のサッカーファンの皆さん、こんにちは。さあ、日本中が注目しています J リーグカップ決勝戦、ガーベ対ロッサ。実況担当は八塚博史、解説は元日本代表の水沼貴史さんです。よろしくお願いします。こんにちは、水沼貴史です。さあ、注目しましょう。それではピッチの方にカメラを向けたいと思います。入場口から選手たちがピッチに姿を現しました。それではスターティングメンバーは、向かって左側にエンドを取りました今木、マンテニ、決まった、ゴールゴールゴール。前半7分、ガーベ1点をもぎ取りました。これはぜひ水沼さんに聞いてみましょう。どうでしょう、今のゴール。マンテリ、難なく決めました。これはよく決めましたよ。なるほど、早いうちにもう1点欲しいですね。ところで水沼さん、スタミナという点ではマルティニ、ここは余裕でカット、中央を突破します。いい判断ですね。川本、飛び込んでボールをキャッチ。前半も残すところあと20分、これは足を狙ったか、これは危ないですね。イエローですね。前半残りあと10分、ボールはロッサ。この辺で流れをつかみたいところです。ロッサ、ここで決めたい。クロスボールを上げるチャンス、ナチ、落ち着いて上げた、綺麗に合わせた、入ってしまった、同点ゴール。前半36分、ガーベ、まさかの同点ゴールを決められてしまいました。今のプレイをもう一度見てみましょう。最後の最後でマークする選手を離したというところですね。なるほど、まだ負けたわけじゃないんですよ。前半44分、前半も残りわずか、ここは集中したいところです。大将、足を引っ掛けられた、ディフェンスの裏をかいた、ヘディング、決定的なチャンスを逃してしまった。前半45分が終了、同点で後半戦に折り返します。水沼さん、ここまでの試合をご覧になっていかがですか。得点はないんですけれども、押してますからね、後半は大丈夫でしょう。現在試合はハーフタイムを迎えています。ところで水沼さん、スターランド、積極性についてはどう思います。ちょっと臆病になってますね。このボールはディフェンダーがカットします。どこまで上がれるか、切り返した、ガーベ、シュートチャンス、手前からクロスボール、強引にいった、これが決まった。後半10分、大将、チャンスを逃しませんでした。今のプレイをもう一度見てみましょう。どうでしょう、今のゴール。大将、難なく決めました。本当にいい動きしてますね。なるほど、まだ油断できませんね。ロッサ、ディフェンダーを変えてきました。後半残りあと15分、カイ、ここでボールを持ちます。状況をよく見ていました。マルティニ、ここはパスを出しました。ガーベ、絶好のチャンス、入った、ミラクルゴール。後半31分、川本、チャンスを確実にものにしました。今のゴールシーンもう一度、どうですか水沼さん。川本、素晴らしいシュートでした。さすがプロって感じですね。なるほど、このまま決めてもらいたいですね。ところで水沼さん、ガーベ、現在のクラブランキングをどう評価されますか。一つの壁みたいなものがあるんでしょうかね。順位は変わってません。
ガーベ、森崎、長島を投入します。ボールはガーベ、どちらが主導権を握るんでしょうか。パスを出した。どう攻めるんでしょうか。強引に突破、中央を狙った、入った、ゴールイン。後半44分、大将ダメ押しのゴール。違う角度からもう一度見てみましょう。どうでしょう今のゴール。大将、素晴らしいシュートでした。いや、しびれますね。なるほど、こういうゴールの陰には猛練習があるということを忘れてほしくないですね。手塚監督の期待に応えることができるのか。ここで主審のホイッスル、試合終了です。ガーベ、 J リーグカップ連続優勝です。長丁場の戦いを見事に制しました。リーグ戦優勝とはまた違った喜びがあるでしょうね。選手、クラブ関係者、そしてサポーターも喜びに沸いています。それではまだまだ熱の冷めそうにないスタジアムからお別れしたいと思います。ごきげんよう、さようなら。Yeah.